Hello。 よいしょ。よいしょ。はい。OK。Yes。おはようございます。今日はですね、割と朝が早くてですね、昨日なんかも夕方までのんびりしちゃったんですけど、バンコクの三之助を見た会のスタッフ、最初にやってくれた方がですね、お昼ご飯でも食べないかなんて言ってくださって、自宅にこれから向かうんですが、私が宿として取ってる民泊から結構かかりまして、今ね、地下鉄なんかね、乗り継いでいけばいいんですけど、やっぱりちょっと暑いなっていうこともあるので、グラブタクシーを、呼びました。さっき聞いたら、だいたい48分ぐらいで着くということなんで、結構かかるんですよね。渋滞に巻き込まれるかもしれませんけれども、これだともう楽ちんでいけるし、いいんですよね、これね。私全然タイ語はできないんですけど、チャットなんかも、トランスレーションかかった状態でドライバーとやり取りができて、とても快適に今ここまで迎えに来てもらって、今ちょうど大きい通りに出て走り出したところなんですよね。初めてタイに来た頃はですね、タクシーに大回りをされたり、それからいわゆるふっかけられたりですね、そういうことも結構経験しましたな。でも今は、このアプリがありますから全く、心配なくて、で東京よりもずっとタクシー料金、このグラブの料金は安いんでね、だいたいこの3、40分の道のりで、だいたい290バーツから300バーツぐらいだっていうことなんで、使った方が得かなという感じではありますよね。こういう交通機関のおかげでですね、旅行なんかしてても必ずしも、中心地というんですか、便のいいところに宿を取る必要ももうないんじゃないかなって私思うんですよね。こういうもの、グラブとか、そういう交通機関をうまく利用すれば、離れたところに宿を取ってもですね、結構便利に移動できますし、その分宿代が安くなりますからね。Thank you. You. Bye bye. よいしょ。到着しましたよ。Google マップに従って来たんだけど、この辺だと思うんで、ちょっと探しますね。初めて来たとこなんでね。今日はバーベキュー大会です。そっか、いやいや、火が強くなったのよかった。これをつけると強い。そうか、風で炙られてね。そうか、でも多少ね、いい感じになってきましたよ。これだけちょうどいいぐらい。私の友達はなぜかラティさんのことをみんな知ってるからね。自分のなぜかじゃそうなん。喋ってるラティさん、日本の皆さんにご挨拶。なぜかじゃない。なぜ、みんな、どうしてみんなラティのことを、僕の友達は、ラティさんどうしたって聞いてくるんだよ。自分がしゃべってる。僕がプロモーションしすぎちゃったかな、ちょっとね。久しぶりだね。もう何年？あの時、東京へ来たのあ、は、そうです。コロナちょうど前年、2019ああ。3年ぶりだ。3年ぶり。わかるか？ 3 年。3 years。ラティがタイプン2019。タイプンラティ。3年前でしょ？日本は3年。3 year。いやー、美味しそう。
さあってパンも焼きたて、うまそう。お稲荷さん久しぶりだな。いいよ。お稲荷さんちょっと私作ったんですよ。いやいいじゃん。いやー美味しそう。とにかくね、満腹にはなりましたけど、もう至る所でいろんな人たちがいろんな言葉で喋ってるんで、めちゃくちゃなんですけど、なかなか面白い空間でございます。Okay. Yeah, open car. Thank you. はい、そんなわけで最寄りの駅まで5分ぐらいですかね。バイクタクシーも常時に使うと、このバンコクではなかなか便利な乗り物ですよ。うどんすきっていうのは美味しいけどね。うどんすく駅です。ね、一か所ぐらい観光っぽいことをしようかなと思って、今中華街ですね、チャイナタウンに来てるんですよ。今日土曜日だっていうのを忘れてましてね、えらい混雑なの。でもせっかく来たから、なんとかこう人混みを避けながら、美味しいものをちょっと食べたいなっていう、まあそれしかないよね。チャイナタウンでフカヒレですよ。わお。ではいただきましょう。フカヒレどこだ？フカヒレこれだな。カニも入ってるんだ。こちらは香港麺。これはね、なんだかよくわかんないけど頼んだやつ、食べてみなきゃわかんない。そういうのもいいよね。アヒルだ。ああ、ここも混んでるな。すごい。その場で作るアイスキャンデー。懐かしい味。おいしい。完熟だよこれ。完全に完熟のパイナップル。見てわかるよね。いただきます。うまい。いやー、こんなに混んでるとは思わなかったですね。私あんまり混んでるとこ得意じゃないけど、よくわかんないで来ちゃったら、人混みが大変なので、早々に、退散することにいたします。さあ明日はちょっと移動があるんですよね。朝も早いんですよね。もし撮影できたらその様子もお届けいたします。それでは。